いけるんですか？ついたんやない？いったいった。熱いよ。いい感じじゃん。やったらいいんですか？いや、北斗の拳の話して。なるほど。成長しなかった。やべえ、腹減ってきた。肉だな。でも昼から飲むと確かにちょっと来るといえば来るんですけどね、でも県名出た時にはもうあんな感じでしたからね。雑魚麺。焼き鳥。ほぼ出たと思うけど。細田もネクタイですよ。女子。あそこもともと女子コースの。女の子だっていう。でその女の子が今まで散々遊んできた女子の恨みを。ほう。自分的にはどうなったら出来上がるのこやばい、本当にもう激アツ。れ。置いとけばいいんじゃない。これはもうやばいな、当たるぐらいの激アツ。置いとけば。言うて全然手元がもう。そっか。何これ、こうすればいいの？あ、そうだね、それが一番。ああ、東宝シネマの匂い。
感じじゃん。いい感じで